今日市場にあったイカはわずか13箱。はい、大通り、エイドトップ、エイドトップ、その箱の数を上回る人数の仲買人がイカを囲みます。競りがわずか30秒ほどで今競りが終わりました。いや、この人はずっとやるから。なぜスルメイカの水揚げが減っているのでしょうか。まあ、夏場の台風から始まりまして、四季がものすごく多かった年です。漁業ができない状況が続きまして、やはり物量が水揚げが少ないので、まあ、30年勤めてますけどちょっといけないです。主要産地である函館の卸売市場の取扱量は最多だった2008年の5102トンから減少の傾向に。今年は1043トンと5分の1近くにまで落ち込んでいます。さらに北海道全体で見ても、今年は過去最低を記録した昨年を下回る漁獲量で、この20年では最も少ない。